話かありがとうございました。メイクで取れてるけど、お話し会をやっぱ次の日に、ね、まあたまたまではあるけど、次の日にお話し会があったこと、生活発表の次の日にお話し会があったことによって、こう率直な気持ちといいますか、気持ちが新鮮な、ね、間に話せてよかったかなと思います。なんかやっぱ直接というか、話さないとわからないことというかがあるので、こう話してみて、ね、話せてよかったなと思いますね。いろいろと話せて、なんかでもそのいろいろ話せて、なんか自分の思っていることをすっきりした部分もあって、なんかサラにとっての一番のストレスって思ってることを言えないことがサラの中で多分一番ストレスなんだなってことを気づいた気がする。今日で MV 撮影前に選抜発表あったのか。確かにそう考えたら前回ね、そうでしたね。そういう部分でちょっと察してしまった部分がね、みんなあったりとかしたから、だからなんかその点考えると、そこも含め前回は分かっているし、みんなも察している、そんな中言えないっていうのが多分サラにとって一番のストレスだったと思う、だったんですよ多分今思えば。何よりもそこがやっぱ一番の、だから9月12日に発表された後からこう気持ちがこう切り替わったっていうか、それまでの期間が本当にストレスだったから言えない、でもみんなも察してる、でも一応言ってはいけないみたいな、なんか一番ストレスだったので、だから今日も、まあ、1日経って嬉しい気持ちだけではないこととかどうとかね、そういう細かくちゃんと話したから、話して伝わることを話したからこそ、昨日よりもちょっとすっきりした部分っていうのがあるので、だからこうね、言いたいことを言えないことが自分にとっての一番のストレスなんだろうなって気づいた。ひなたさん、おいでます元気さん、たーさん、みろしさん、あさかさん、ともゆきさん、ゆうちゃん、スマイルさん、パシモンさん、ライディーさん、好き好きギフト、やじうまさん、好き好きギフト、ありがとうございます。って感じですね。
いだね。たくさんの方におめでとう。本当もう全員、もう全員に。あ、でも入れるのを当たり前だと思ってるからおめでとうは言わないよって言った人もおったけど、でも本当みんながねおめでとうおめでとうと言っていただいて、実感したと言いますか、ありがたいなと思いました。今日はもう眠たくてあんまり脳がめっちゃブーブーと回ってない点になりますが、本当になんか思った以上に思った以上に思った以上になんか泣きました。本当に昨日知った時にその発表を見ながら泣いたよとかっていう方が本当にたくさんいて、なんかそんな熱い気持ちで応援してくれてるんだなと思って、なんかその無なんか何あのコメントで言われたら笑けるって言ったけど、あの笑けるって言ったけど、でも本当直接でその真剣な顔で言われたら本当にそうやって思ってくれてるんだなっていう風に思いましたけど、とかなんかどっちかっていうともうびっくりはしなかったよって、もう入るって思ってたから入るって信じてたから驚きはないけどよかったねとかも多かったし、あとは遅かったねっていう声もあったし、でもその遅かったねって言ってもらえるのはね本当にいいことというかありがたいこと、ね、もっと前から入ってよかったのにっていう意味の遅かったと思うよってね言ってくれる人もいて、とかなんかあのそのヘタレでもそうやってココアさんのあれで出てたからなんか初選抜って感じが逆にしないねとか、なんかもうそういういろんなあれはありますが、とりあえずおめでとうをたくさん聞けてありがとうございますっていう、ありがとうございますとしか言えないですけど、ありがとうございますって思いましたね。そう、発感がないってよしとさん、ありがとうございます。チェッケシャとかそういうのね、そういうのね
話ししてますます輪になりました。ありがとうございます。歩き方ガチガチだった、嘘、変な歩き方してました私。そう、割と歩き方変な時あるんですよね。昨日はもう緊張とかじゃなかったよね。急すぎてその発表っていうのがあると思ってなかったから、急すぎてもう緊張も何もしなかった、もう無でしたよ。でも棋戦もだいぶ選抜入りしてきたねって。でも他のグループとかに比べるとなんかまだちゃんと世代を変える、世代交代ではないけどなんかあんまり変化のないグループだなって思うから、うん、そうだからまあ2期生入ってるなとは思うけど、でも他のグループだったら2期生誰かがセンターもうやっててもおかしくないぐらいの、まあコロナとかもあって活動がそんなできてないってのもあるけどっていうぐらいのあれではあるなと思うかな。なんか良くも悪くも変化がないなとは思うから、もうちょっとそこを被爆剤になれるぐらいのねあれじゃないとねいけないなとは思いますけどねって感じですね。トライアングルセンターはもうちょっと分かんないけど分かんないけど、サティさん、ベレッタさん、のみずさん、すけさん、ゆうちゃん、ありがとうございます。まあね、っていうね、まだその人数がねそんな多いわけではないから30何人ってね、うん、セラピが台風の目に、そうですね、まあそうなれるように頑張りたいと思います。でもね、5枚目今回でなんかまた変わってきた気がしますけど、本当にこんな感じです。そんな感じです、本当に。歩くときも軸がしっくりしてるイメージ。どうなんでしょう、いろんな意味でちょっとどういうことか分からんけど、うん、ね、すごいパフォーマンスのこともとか普段ねあんまみんなも言ってこないようなことも聞けたりもしましたし、逆にサラが普段言わないことを聞けたんじゃないかなと思うけど、今日の話し会とか昨日の配信でね、スタメンが弱いから起爆剤に若手から出すんだよ、うまくいってる。でもそれもそうかもしれないけど、何、その起爆剤になるメンバーがいないからっていうのも少なからずあると思うから、そのいい人たちがこう前にいる中でそれ以上にね、輝いてる若手がいたらそりゃそこを出す可能性だってあるわけだから、それはまあどっちとも言えるけど、
まあ、5枚目のシン5枚目じゃない、5枚目じゃない全然、そのもう85周年5年目で8枚目ってなったら、8枚目ってなったらもう何代もセンターが変わってるのが割とありえることだから、そういうのも必要だよねっていうところではあるよねっていう、変わらないことが悪いとかではなくて、変えれるぐらいの人も必要だよなとは思うけどねって感じって、他のグループも見てた側からすると思うよなって感じ。まあ STU には STU のやり方があるから、そこをどうこうっていうよりか、それぐらいのね思いを持った人がいないとダメなんですよ。いつまでも滝野さんとかがいるわけじゃないんだからさお名前出して言ったら滝野さんみたいに、いつまでもねグループ背負ってくれる人がいつまでもいるわけではないんだからって個人的な意見としては思います。まあ、いろいろな可能性があるってことですよね。STU にはまだまだいろんな可能性が秘められているのさ。でもね、あと1週間で誕生日だねってなったら、あと1週間だよって思いましたね。大人になり、なんか自分が思ってる大人になりたくないっていうのは、もう10代ブランドがどうっていうのもあるかもしれないけど、やっぱ汚い大人にはなりたくないなってほんとつくづく思うのでまあ自分に素直に生きていきたいなと日々思うことを含め、もっと綺麗な大人になりたいなって思います。そのずっと思う、誰がどうとかではなくて、なんか変に染まりたくないじゃないけど、自分の意見を周りに流されて自分の意見を言えない大人にはなりたくないというか、なんかそういうふうに思うんですよ。思うから、うん、変な意味で染まりたくないと言いますか、白色が好きだというのもそこもなんかちょっとそういうのは関係あるのかな。いや、もちろん変わらないといけないところもあると思うけど、大人になったら、大人っていうのは変わらないといけないところもあると思うけど、でもその変に変わりたくないなって思うところも生きててあるから、綺麗な大人という、綺麗な大人ってじゃあなんだって言われたら分からんけど、まあ自分が自分の意見を言えない大人とか、綺麗事を並べる大人にはなりたくないなって思いますね思いますね。サラピロに染まります、いやそれもそれでダメですよ。やっぱ自分色で生きていきましょうよって思う。なって思うかな。やっぱそういう、なんか妥協じゃないけど、そういう風に
考えを変えないとやっていけないところもあるかもしれないけど、歌詞語ってる人みたい歌詞確かに本当に歌詞みたい、なんか 作詞気分じゃないけど全然違うけど、でも本当になんかそのね思うんですよ、うん、生きてて思うからそう生きててそう思うから、でなんかさ、なんかもうここ 半年もぐらいからなんかそういう、なんかそういう考え、なんかいろんなそういう考えをこう頭によぎるようになったというかなんかね思うんですよね。いい意味では変わりたいけど悪いようには変わりたくないというか、でもその変わりたくないっていう意思を持っとかないと自然と生きてるうちに流されてそういう風になっていくんだろうなって思うからだからその何か思ったことを言えないことが自分のストレスではあるけあるってさっきも言ったけど、言えないことがストレスなのを分かった上ででも言っちゃダメだっていう時もそれはね、時と場合によってはここは言わない方がいいんだろうなって思う時はあるけど、言わない方がいいんだろうなと思ってでも自分がそれを言うことによって自分がポジティブ、うん、自分がよく思われないだろうなと思ってでも言いたい時、言わなきゃいけない時、言うべきとかって思う時はあるから、そういうなんかちゃんと意見を大人に言えるじゃないけど、意見を大人に意見を言える大人になりたいなって思うかなっていう、偉い人になりたくないってそういうあとね、目の見じ下手いか、あったよね、そういう歌。懐かしい歌がチーム K かな、まあ人と比べずにそういうやり方もあるんだなぐらいに思うことも大事なんだなって今日思ったのでできないけど作詞とかそういう別に全然作詞のつもりじゃないけど、詩人になったわけつもりじゃないけど、すぐるさん、さやまっちゃさん、スマイルさん、ありがとうございますけど、作詞はできないけど、まあ、できないとは言わないけど、別に今その作詞をやりたいとかはないけどまあそれっぽくなったけど、今思ったことを口にしたらそういう風になったけど、うん、ね、本当に本当に今日すごい話してて、なんかね本当にみんなはっていうか本当に思うのは、サラ
サラを好きな人ってなんていうんやろ、本当にいい人っていう、いい人っていうか なんていうんやろ、なんか普通の人が普通、でも普通の人、でもこっちからしたらこっちが普通の人だもんね。なんかなんやろ、変わってると思わないよ、全然思わないか、思わないけど、なんて言うんでしょうね、こう表面上だけを見る人たちではないと思うんですよ。表面上しか見ない人だったら多分サラのことを推してないと思うからじゃん。だってそうって思うから、なんかみんなその普段ふざけてるように見えたりとか、あんまり別にそんな好きって感じじゃなさそうな人たちに見えるけど、これ大事な時はなんか真剣な話をできるというか、すごいその泣いたりしたよってぐらいのね、熱い気持ちを持っているんだろうなという、ルックスも好きですって。いやそれはそう言っていただけるのはさ、アイドル、それルックスというか見た目のね、見た目も十分大事だと思うのであれなんですけど、なんでしょうね、なんかこう熱い思いを熱い思いを持ってくれている人たちが多いんだろうなっては思うよなって感じ。あとツインテールをするたびにね、絶対一人誰かしらね、ツインテール好きじゃないんだよねっていうのを誰かしら一人が絶対に言ってくるんですよね。それ言わなくていいよって思うんですけど言わなくていいよと思ったから、ちょっと今日その方にはなんかって流したんですけどなんかアイドルしたのを好き、あまり好きじゃない人というか、あのアイドルした人よりもっていうタイプの人がいるんだろうなーっていうのも思いましたよねっていう。って思うよねっていうじゃない、なんかアイドルでもなんかそういうなんか好きじゃないんだよねっていうのを言ってきても嫌味がない人と、なんかなんでそういうことを言うのっていう風になる人といるのでいるので、まああれなんですけど全然。でもそうよ、サラもあのもちろんそのアイドルを推しメンってなるのは、それは最初は見た目ってか、最初はそれは人間見た目しか最初は分かんないから、見た目でそりゃ入るけど、でも見た目で入ったけど、でも見た目で入ったけど見た目で入ってもその中身っていうか、そのアイドルとしてのこれがこうっていうところでそれ以上好きになれなかったらそれ以上ないし、それはみんなも一緒だと思うんですけどね。立花ねるさんを、それは最初はなんか、わっ初恋バタフライとかでセンターやっとる時に、わっ可愛いって思って好きになって、そこからこう握手会行って、わあめっちゃ対応いいみたいなとか、そういうなんだろう、明るい元気なところが好きとか、なんかそういうのでどんどん好きになって、
本当の推し面になったのと一緒で、それは見た目はそりゃ大事だけども、だけどもって感じよね。千代さんだってそうですし、ちょっとアイドルの面でも普通にメンバー同士としてのあれも一緒にねいる上でっていう部分があるかな。っていう話ですよね。っていう見た目がどうとか、もうそれ見た目もアイドルだからね、ステージでの可愛い姿見たいとかそれあるし。宗谷さん、ケンジさん、バラタクさん、ありがとうございます。だよねっていう、しっかり意見を言う女性が好き。まあでもそういう人の方がここには多いんじゃないかなとは思いますよ。なんかサラフィのとこにはなんか M な人が多いのとか池田とかがめっちゃ聞いてくるんですけど聞いてくるんですけど、でもそんなこともないと思うんですよ。なんかそういうなんかそういうキャラを演じてるおふざけしてる人はいっぱいいるけどいっぱいいるけど、でもだからって別になんかその本気でそういう風に本気でさらにそういう風にされたいみたいな、分からん、どこまで本気で言っとるのか分からんけど、サラはそんな本気の本気で心の底からねえそういうことを言ってくれる人たちがいっぱいおるとは思えないので、だから分からん、知らんよ、少なからずおるんかもしれんけどおるかもしれんけど、でもそうじゃないかなって思うよねっていう。そういう風に周りからしたら見えてるかもしれんけど、別にそういうわけではないよねっていう。思うよねって、決してそういうわけではないと思うけどなとはそれは思う。握手会があったらサラピアと健全が耐えてると思うの。でもそれもコロナじゃなく握手会とか公演とかがいっぱいある、コロナじゃない環境だったらどうやったんやろうっては考えたことはあるけど、まあ、もしかしたら今よりいい方向にいっとったかもしれんし、今より良くない方向にいっとったかもしれんし、そこは分からんけど、でもサラはショールームよりステージに立つことの方が向いてると自分で思うので、本来ね、別に配信者じゃないから、配信をすることがメインの仕事ではないから、まあそこはあれなんですけど、今はこういうあれだから、そこがメインになりつつというか、そこが大事になりつつ、まあ大事なんかもしれんけど、すごい、どうなったかなって考えるときは、確かに。ありますよ、確かにありますけど、コロナの環境でいろいろあっていろいろあっていろいろあった今だからここに今こういるって思うようにしています。まあいい方向に考えればね、それは結果的にいいわけだからっていう、ね、もしもでいい方向にどんどん考えることはできるけど、もしもで悪い方向に考え出すと、もうどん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 悪い方向にはどれだけでも考えれるから、もうもしものことはいいようにしか考えないけど、握
士会はね、ほんと1回しかやってないから、本当に1回しかやってないから変な感じではあるけどねっていう感じです。本当にあの時はそんなことになるなんて誰も予想してなかったからね、仕方ないよね。そうだよ、本当に、いや本当にそう、コロナでなんだっけ、自宅待機じゃない、なんやっけ、自粛期間がいっぱいあって、それでショールームをいっぱいして、そのショールームで見つけて好きになりましたっていうとかっていう人もいっぱいいたわけだから、そういう人にはコロナじゃなかったら出会ってなかったかもしれないし、コロナじゃなかったら逆に出会っとった出会いはあるとは思うけど、まあ、そんなことね、考え出したらキリがないのでね、あれなんですけど、有給取ればよかったとかね、無理してでもエディオン行けばよかったって思うって言ってくれる言う人みんなおるけど、まあそれはね過去だから思うわけで、だから今はこう今を大事に来てくれたらなと思いますけどね。先すぎることを考えてもあれだし、仕方ないし、過去を振り返りすぎても仕方ないしって思いますね。なんでさら最近こんな、なんか悟りみたいな、なんか最近2月でもこれ2月入ってからなんですよね。2月入ってから配信で思ったことをもうすんごい口に出すようになってしまったんですよね。なんででしょう、なんか2月から急になんかサラのショールームのやり方が変わった気がする。あのイベント、ショールームイベント終わってからなんかベラベラなんか今までは思っても心の中でと思ってたことがなんかベラベラ口に出ることによってなんか悟りを開いてるみたいになっとるけど、全然その悟りを開いてるとかじゃなくて、普段思ってることが口に出てるっていう、ただそれだけなんですけど、なんでこんな悟り開いてはないんですけど、全然なんかねブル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 と喋ってるんですけど、朝香さん、ほうこさん、ハッシーさん、すけさん、好き言うとありがとうございます。そう、ほんと2月からです。イベント終わってからはあんまりなんかそのショールーム無理に毎日してなくて、まあ気が向いてやろうって感じでやってて、でなんか2月やり始めたらなんかベラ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 喋ってベラベラ喋るようになって、やっぱベラベラ喋ってると時間経つの早いしみたいな、ベラベラと喋って。でもその思いの丈を言うことはいいけど、言いすぎて知られすぎ、なんかサラが人のことを知りすぎたくない人なんですよ多分。なんかアイドルとかでもあんまりプライベートが見えすぎない人のことを好きだったりするからっていうのがあるから、そのベラベラ喋って思いの全てが見えた時にみんなが嫌にならんかなっていうふうに思うから、まあこの辺で止めておこうと思うけどそうさ、自分がそう、まあそうね、まあいい人になんかあんまり見えすぎない人が好き、
だから多分さ、アイドルに対して昔、ちょっともうコンタクトはですね、昔の考え方なんかな、なんかちょっと一昔前のアイドルのもう好きなのか分からんけど、なんか見えすぎるものより見えすぎないものをサラは好んできたかなっていうのがあるからね。まあ時代が違うってやつなんですよね、きっと。でも時代がそうだからって絶対にそうならないといけないって思わないかな。うん、それは思わないかな。自分が思うとか、そこはそう。近すぎるぐらい近い距離感でやっていうやり方でやっていってるメンバーもいると思うし、そこはいろいろあるんだなって思うから。近すぎるのは良くないなって思うからあれだけど、うん、だからそのリプ編やりすぎたくないとかそういうこだわりがあるのはそこなんですけど、サラのこだわりがあるのは、プライベートをさらすのと仕事の考え方を話すのは別。まあね、それはそうですね。サヤちゃんとかロリやってるけどサラピちゃんやらないのって、誰が誰がやってるからやるとかありません。さっきも話したけど、あのと話の続きになるけど、人と比べられる、比べることは好きじゃないし、比べられることはもっと好きじゃないので、あれです、ちっちゃい頃によく言われる、よそはよそ、うちはうちってやつです。でもさ、ちっちゃい頃から思ってたのは、よそはよそ、うちはうちって大人は言うけど、でも大人はなんとかちゃんちは、なんとかちゃんちのなんとかちゃんは勉強するんだよっていうのに、このおもちゃ欲しい、あの子がお茶、あの、携帯持ってるから買いたい、よそよそ、うちはうち、おかしいだろってちっちゃい頃からそういう風に思ってた人だから、そういうこと、そういうの嫌だなと思ってきた人だから、そう言われたとかじゃなくてね、自分が言われた記憶とか別にないけど、そういう学校とかでもさ、他のクラスは他のクラスですみたいなっていうのに、何組は平均点が何点でしたみたいなそういうのが大嫌いなんですよ、それはもう。そういうのが、いやいや、よそはよそって言ったじゃんみたいな、都合よくよそはよそって言わないでよってなるから、そういうことを言う大人にはやっぱ自分が嫌だと思ってきた分、自分が大人になった時にそういうことを言わない、忘れちゃダメだな、忘れるものなんだろうけどって思いますねそう、もうあるあるなんですけどね、学校の先生ってどこの学校の先生も同じこと言うし同じこと言うし、大人は大体みんな同じこと言うと思うんですけど、
でペダル、そうさ、ペダルの歌詞さ、ペダルを今まで 何気に聴いとって、ペダルってなんか明るい歌だと思っとったんですよ、そのリズム的に、メロディー的にめっちゃ明るい歌だと思ってたら、なんかよくよく歌詞聴いてみたらさ、こんな辛い思いしてどこに向かっているのか分からなくなるとか、こんな歌詞だったんだって、あのツアーの最後らへん、ツアーファイナルぐらいにやった時によくよく考えてみたら、こんな歌だったんだと思って、びっくりした、びっくりしたっていうか、すごいなと思った、すごい歌詞だなと思った。え、すごいよね、一体誰のために走る、一体誰のために歩いている、なんだっけ、いたらのために歩いて、ふと疑問に思って立ち止まりたくなるって、こんな辛い思いしてどこへ向かっているのか分からなくなる、風を味方にして背中を押してよって、でもさ、なんか曲、この曲が好きとかっていうのってさ、今までは昔ちっちゃい頃とかもなんかそのもうなんかあいうを曲のリズム的に好きとか明るい感じの曲が好きとかやったけど、歌詞を聴いてその曲好き、いい曲とかって考えれるようになったの、大人になったなって思う。歌詞とか考えてなかったもん、歌詞意味わからなくても全然明るい感じのやつだったら好きやったし、歌詞を聞いてどうっていう時点で大人になったなと思いますね。そろそろこの後、えけん昔めっちゃ何気なく聴きよった歌を今聴いたら、あ、こんな歌詞やったんやってなる。そろそろこの後弱音を吐きたくなる、もうこれ以上走れないよって、目指してるゴールはいくつと足りたよね、っていう、びっくりした。ヘタレたちよもね、もう明らかにいい歌詞ってわかるけど、順位はどうでもいい、さあゴールを目指そう、進めーって、いい歌詞作れそう、歌詞別にかかるよ、北川賢治の歌詞、ずっと気になってたんだ、かすかな、あれだあれ、僕がそうだ、君が綺麗なのは彼のおかげそこ、うん、確かにね、自分に置き、確かにね、そんな経験今までなかったもんね、そんな何のために必死にやっとるんかとか、別に普通に生きとってそういう風に感じたことがなかったけん、そういう歌詞が響かんかったけど、これからね、これからね、これからじゃない、これまでね、そう言ってそういう風に、そういう風なちょっと実体験じゃないけど、自分と重なる部分ができたから理解できるようになったのかもしれないですね。めっちゃ目がもうショボショボしてきたなっていう感じですね。うん、エモいというやつですね。じゃあ11時になったらランキング見ます。あと5分ぐらい。
充電持つかな。あと 10% ぐらいしか多分ないけど。そうね、歌詞はね、えらい人になりたくない。美しきものをちょっといつか やりたい。自分がなんか決めれる何かの時だ。この王国中でってセリフの部分はちょっと別にあんま言いたくないけど、さあ知ってるものは前に出よう、首をはねる褒美っていうか与えようか、与えようかって朝香さん、マークさん、マジスカスさん、サーティーさん、ありがとうございます。トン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 、最近になって愛しさのディフェンスも、ああこんな歌詞の歌だったんだってなったってなったかな。そう、歌詞気にして、あの歌詞を気にして、気にしたことが今までなかったけど、そんな女じゃさのリフェンスに、さあやめてよ、おいにうばたよ、いらぬようにって言うね。まあ何回もやってきたからっていうのもあるけどね、つい自然と気づくようになったっていうのはあると思いますが、っていう感じですね。そうね、あ、じゃあなんかさ、昨日なんかパフォーマンスというか、なんか自分の中で何か変わったものがあるのかもって言ったけど、その歌詞を考えるようになったっていうのは一つあるのかもしれないですね、もしかしたら。もしかしたらあるかもしれないですね。はい、って考えたらもう結果 AKB グループの曲は素晴らしいってことですよ。そんな歌詞を思いつける秋元康様が素晴らしいってことですよ、本当に、うん、という結論でした今日の結果はそれでした。本当そう、まあそうなんだけどねって感じ。ではではランキング見ます。48位らない NP さん、24位、誰だ、マー君、13位ディネさん、12位クロシロスさん、11位シマンチュさん、10位スマイルさん、9位アサカさん、8位フォーコさん、7位ケンジさん、6位ユウちゃん、5位おいでます元気さん、4位ヤジウマさん、3位ライディーンさん、2位スケさん、
1位赤エルサンタさん、ありがとうございました。私は秋元康、おお、どうなんだ、秋元康先生に認知される、されたい、認知、認知欲求、認知欲求があるので認知欲求ありますので、うん、認知してもらえるように頑張ります。ちょっとみんなと目的が違いすぎるけどいや、やっぱね、そこは一つの大きな目標ですので、はい、認知欲求です。会ったこともありませんが認知欲求ですということで、うん、ということで終わりたいと思います。それでは皆さん本日もありがとうございました。それではありがとうございました。